ひどい。あのバッタどもに収穫前の稲や作物を残らず食い尽くされたのであろう。若、近隣の村々を見てまいりました。どうであった？ネズミに電波を食い荒らされるなど原因は違えど、どの村も災難に見舞われております。中には流行り病に侵された村もあり、国境にある土地ほど被害はひどく、徐々に領内に広がっているようです。やっぱり鬼神の仕業かな。俺たちがあいつを撃ち損ねたから。確かめねばなるまい。地獄堂へ行くぞ。お辞儀でございます。どうかこの子にひとかけらの食べ物でも分けちゃもらえませんでしょうか。梅か朝吉、まだまだあっからよ。よく噛んで食え。この地を治める者として約束しよう。決してそなたたちを見捨てはせぬ。無縁の巻。うわー、すげえ。どこもかしこも真っ赤っかだ。ドロロ。おっといけねえ。ここには化け物の退治に来たんだったな。この辺りの山で何人も襲われてるらしいんだけど。変だな。秋の山なんて初めてじゃないのに。なんでこんなに。そっか。一人でいた時は生きてくだけで精一杯だったもんな。おいらも食べやった。え、おいらにくれんの？ドロロの分。兄貴がおいらに食い物を。兄貴、季節にはな、春夏秋冬ってあるんだ。うん。今は秋でな、秋になると山ん中が真っ赤に染まるんだよ。真っ赤って言っても鬼神の色とは全然違うと思うぜ。
見てると何とも言えずいい気分になるんだ。そういうのを綺麗って言うんだよ。おいらもさっき知ったんだ。兄貴もいつかきっと見えるようになるさ。山だけじゃない、お日さんとか雲とかいろんな綺麗なもんがさ。うんって本当に聞いてんのかい？だからもっと聞きたい、ドロロの話。兄貴、なんか変わったな。やっぱり変わったよ。出会った頃とは大違いだ。おいらも兄貴と話したいことがいっぱいあんだ。でもまずはその前にバケモン大使だな。バケモンを探してんのか？なんだよあんた。そう、身構えんなって。俺もな、バケモンを殺しに来たんだ。俺は才の目の三郎太ってんだ。半年ほど前からこの山で奴を狙ってる。手強いやつでな、何度もやり合っちゃこのありさまよ。なんでそこまでして？奴におっかを食われたのよ、目の前でな。おっかちゃんを今でも忘れられねえ。あの時からここにぽっかりと穴が開いちまったようさ。あんた、その腕、あんたも奴らに手ひどい目に遭わされたみてえだな。さぞ恐ろしい思いをしたろう。行こう、ドロロ。奴は決まった日にこの岩場に現れる。今日がその日だ。大丈夫、兄貴は強いんだ。必ずおっかちゃんの敵を撃てるさ。ああ、頼りにしてるぜ。来る。なんだあの体、いろんなもんが混ざってる。鬼神。兄貴、何やってんだよあんた。少しはやるみてえだな。なんでバケモンと一緒にいんだよ。そいつはおっかちゃんの敵だろ。バケモン殺したところでおっかは帰っちゃこねえ。だからよ、代わりにこっちが奪ってやるのよ。山を通りがかったやつはみんなこいつに食わせたぜ。誰もが助けてくれって泣き叫んでよ。そいつを見てる時だけはここが埋まる気がすんだ。あんた、殿、地獄堂で妙なことが。時折鬼神像の一つから鼓動のごとき音が響くのです。かすかではありますが間違いなく。あの菩薩像が砕けた時、はっきりと感じたのでございます。
12の鬼神のうちあの子を食い損ねた者がいると。菩薩像が砕けた今、殿との約定は破れました。この国の安寧の時は終わりまする。ドロロドロロ。兄貴。そうだ、オイラたちあっこから落ちて。あいつドロロ。なんでもね、今起きるよ。ダメだ。ドロロ。心配すんなって。そのうち抜けら。違う、下だ。その腕じゃ無理だ、兄貴。ならもうすぐだぞ、おっか。この山を越えれば医者のいる町だ。すまないね、三郎太。いずれ俺はこいつで成り上がる。そしたらもう獣の皮なんぞ売る必要はねえ。せいぜい楽させてやるよ、三郎太。三郎太。三郎太。次だ。次のやつを連れてくる。あるいは俺を食らうか。ダメだって、壊れちまうよ。兄貴の大事な腕だろ。大丈夫、こんなの自力で抜き出してやるよ。ドロロ。ちょっくらどいてくんな。もう大丈夫だ。聞き覚えのある声がしたもんでね、間に合って幸いだったよ。体が欲しいのか。欲しい。なぜだ。俺のものだ。兄貴。お前生きてたのか。
鬼神。なんだ、お前もここに穴が開いてんのか。だが無駄よ。三郎だ。三郎太？そりゃなんだい。見捨てて一人だけね。武士の真似事なんぞしていざとなったら帰った。しょうがねえ、しょうがねえ、しょうがねえ。行くぞ三郎太。敵討ちだ。助けてくれ。なんだ。みんなそうじゃねえか。なんでだよ。なんでおめえは逃げねえんだ。怖えだろ。なら叫べ。泣いて命乞いしよう。俺はお前のようになりたかった。でももうなれねえ。兄貴。はあ。はあ。そうか、返せ。お前は返せ。人じゃないから。
前の化け狐の時と一緒だ。鬼神を倒したのに体が戻らねえ。こいつは返せ！やめてくれよ兄貴。俺の体だ。こんなのひどすぎる。若、あれよ。これはもうやめてくれよ兄貴。兄貴、どこ行くんだよ。大悟、そこに俺の体がある。待ってくれよ兄貴。背負った因果からは逃れられねえか。なんとも難儀なことだよ。これもまた因果か。救いなどない生まれ落ちてきたいびつな心の形に勇ましい鼓動の叫び、振り向きはしない修羅の道だって、枯れゆく季節など越えて確かな答えを探した。醜い姿にその痛みさえも気づけないまま僕たちはこの皮も剥がしてしまっ